野々村誠の広島魅力発見。広島の製紙会社チューリップの佐古です。今日は日本一の広島針の秘密を発見。300年以上の歴史を誇る広島針、実は国内の手縫い針のおよそ9割は広島で作られているんですよ。例えばこちらの針物語キルティング針は曲がりにくくしなやかで多くの人に愛用していただいています。ちなみにこちらの針は広島グッドデザイン賞を受賞しています。ではここでクエスチョン。300年の歴史の中で広島針と一緒に広島で発展した製品があります。広島針と大変関係の深いものなんですが、さてそれは何でしょうか。1ゴム、2プラスチック、3布。ヒントです。答えはそんなに簡単じゃないかもしれませんよ。ヒントになってない、全くヒントに、今回は難しいですよみたいな、そんなヒントないでしょ。そんな、わかりました。やっぱりヒントが重要でした。今回のこれは2番のプラスチック、もう素直に難しい。なぜ針とプラスチック、これが一緒にね、産業として発展したか全然思いつかない。広報誌広島市民都市製最新号の一面は正しく取り付け安心ドライブ、その他お出かけ情報も満載です。イオングループ、夢タウン夢マート、広島銀行、もみじ銀行などでも配布しています。最近では電子基板の検査などに使用する電子針も作っています。電子針は細いものだと髪の毛の4分の1ほどの太さだそうです。これはすごい技術。さて広島針とともに発展してきた製品とは、このボールにも使われているゴムです。第一次世界大戦が勃発した頃、アジアの国々では海外からの針の輸入が難しくなり、日本から針を輸入するようになりました。広島の針を船でアジア諸国に持っていき、空になった船にゴムを積んで帰国したんです。広島針とともに発展したゴム、広島では競技用のバレーボールや自動車の部品に使われているのが有名です。ということで正解は1のゴムでした。野々村さん残念、ヒントが裏目に出ちゃいました。プラスチックは針刺さらない、刺さらない針ね、全く。私たちの自慢の広島針、一度使ってみてください。ザ・広島ブランド認定特産品の中からソルティーミルクジャム2個セットを抽選で3名の方にプレゼントします。番組ホームページからご応募ください。次回は壁の歴史と街並みを調査。